間に合った。なぜそんなに時計を気になさってるんですか？ああ、これはですね、キラだから。どうしました？しなくてはいけないことが。あ、もう父と電話がつながりますよ。話さなくていいんですか？何もお話しすることはありません。さようなら、美空直美さん。